船橋にある極上プライベートサウナ。おしゃれなラウンジで受付を済まして先に進むと個室が並ぶ。同性3名まで利用できる VIP ルームは広々とした快適なサウナで、好きなタイミングでセルフロウリュができ、ハーバルロウリュも楽しめる。サウナ横にある水風呂でクールダウンしたら美しい空間で整うひととき。豊富なアメニティ、パウダールーム完備、京成船橋駅徒歩1分、 RE プライベートサウナ。千葉特クーポンでドリンク1杯サービス。